こに座ると全部うまいですよね。はじめのからす。こんな感じだったかな。Three. 皆さん、おはようございます。私はアイリスです。今日から先生です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。Today we will learn simple Japanese. Let's practice. はじめましてと自己紹介です。彼が自己紹介です。私は誰を見せます。はじめまして、私は名前はアイリスです。はじめまして、私は名前は30歳です。東京に住んでます。30歳です。東京に住んでます。どうぞよろしくお願いします。本が好きです。どうぞよろしくお願いします。Lucy, please go ahead. はじめまして。私の名前はルシです。フィリピンから来ました。15歳です。セブに住んでいます。音楽とラフォが好きです。どうぞよろしくお願いします。Claire, go ahead. はじめまして。私の名前はクレアです。フィリピンから来ました。19です。ソルソガに住んでます。どうぞよろしくお願いします。はじめまして。私の名前はカサンドラです。19歳です。フィリピンから来ました。マニラに住んでいます。どうぞよろしくお願いします。Next, Michelle. はじめまして。私の名前はミシェルです。フィリピンから来ました。20歳です。ダボに住んでいます。どうぞよろしくお願いします。First, Kiritsu, please stand. Second, Red. Greet the sensei, then you will greet Konbanwa if afternoon, then you may bow. Third, Chakuseki, please be seated. So let's practice. Michelle, stand up, you may lead. Kiritsu. Red. Konbanwa. Chakuseki. Yano, Jugu wa Owari desu. Arigatou gozaimashita. Three, go, start. あの時からみんな仲良くなったね。一緒に学んだ一年は大切な思い出だよ。Today's class was fun. 日曜日に祭り行かない？いいね、明日、電車に乗る。私、たこ焼きを食べたい。じゃあ、何時に会う？朝10時に切り合いましょう。わー！人がいっぱい。おー、賑やかだね。みんな、シャティケだ。楽しそう。やってる
O nakasuta ne, kafe niko ka? Iko? いらっしゃいませ。ひらまりカフェへようこそ。何名様ですか？4名です。かしこまりました。こちらへどうぞ。ひだまりカフェの一番人気のメニューは何かな？すみません。はい、どうぞ。カップケーキを2つください。コーヒーを2つお願いします。いいです。Certainly, please wait for a moment. ありがとうございます。Can you take a seat? Itadakimasu. After that, ano kasi? Hindi. Oh. すみません。お会計をお願いします。はい、千部で1500円です。はい、どうぞ。お釣りは500円です。ありがとうございます。ごちそうさまでした。もう1年住んでいたことが信じられない。ここでの人生はずっと心に残る。一緒に過ごしたことを忘れない。私とは1年間ここに住んでたくさん学んで、毎日朝8時に起きて、ジョグはフルカじゃ始めた。午後6時友達と晩ご飯を食べて、夜10時まで勉強した日もあった。私はセブンに戻ります。私はマニラに行ります。私はダボになります。私はソルソゴに学んでます。私たちの時間は時計より早く過ぎたの。とあいり先生、本当にありがとうございました。さよなら、日本。また会いましょう。お疲れ様でした。